エノカレンガイヤ。エノカレンガイヤはですね、エノカレンガイヤ、まあ、よくね、お年寄りのね。はい、皆さんこんにちは、森田観光です。いつも YouTube 動画見てくださってありがとうございます。ですね、今回はこのサンプラーっていうこういう機械を使ってですね、ちょっと遊んでみたいと思います。まあ、サンプラーってこうあんまこう馴染みのない方も多いと思うんですけども、まあ僕結構こういう機材とか好きで、まああんまりこうライブとかではね使うことないんですけども、まあこういう機材を使ってちょっと音遊びっていうかそういうものをして、いる日もあります。で、まあまたサンプラーとは関係ないんですけども、この YouTube 動画ね、始まってですね、ここでまあ3回目の動画になりますけども、もしよかったらですね、この森田観光チャンネル、ぜひともね、チャンネル登録していただいて、あとまあ、動画見終わった後、まあ、いいね、なんてくれたら嬉しいと思います。じゃあ、早速行きたいと思います。レッツゴー!はい、じゃあこれから、サンプラーの説明をしようかなと思います。まずこのサンプラー、これローランドのサンプラーで SP404SX っていう機種なんですけども、まあ買ってまあ2年ぐらい経ちました。まあ買った時はですね、3ヶ月ぐらい待ってやっと届いたんですけども、すごい人気の商品なんですね。で、このサンプラーっていうのは、まあ、いろんな種類があるんですけども、まあ、このローランドのサンプラーに関しては、どうだろうね。主に何かこの効果音とかね、演劇の効果音とか、テレビ番組とか、まあ、そういったところで結構使うことが多いんじゃないかなって思ってるんですね。で、まあ、その他、まあ、例えばですね、赤井さんとか、まあ、ネイティブインストルメンツさんとか、いろんな会社がですね、もうそれぞれいいサンプラーを出しています。で、まあ僕はなんで買ったかっていうと、まあ特にやることがなかったんで、どうしたらいいかなって弟に話しとったら、弟がまあサンプラーなんて面白いんじゃないかみたいな話をしたんで、買ったわけですね。だからこれを使ってどうこうっていうことはあんまないんですけども、まあなんちゅうか、音楽で遊ぶっていうかね、機材で遊ぶっていうか、まあ、そんな感じでやってます。で、もうサンプラーの説明に行きますけども、まあ、サンプラーっていうのは、まあ、これぞれ1から12のパッドがあって、まあ、それぞれ音がね、割り当てられてるんですね。で、その割り当てられる音もですね、こう、録音するんですね。録音してきて、それぞれ割り当てることができると。で、かつ、このローランドのサンプラーに関しては、A から J までの10個のバンクがあって、各バンクに12個の音ですね。各バンクに12個の音をそれぞれ入れることができるので、合計全部で120個の音を入れることができます。で、まあ僕がやってるですね、使い方はですね、まあ例えばツイッターの、なんですか、ツイキャスみたいな配信ライブとかで、ギターと声だけだと寂しいので、ちょっと場を盛り上げるためにですね、使ったりしてます。まあ例えばですね、こうまずこう SE 流しますね。まあほんでフェードアウトしつつ、フェードアウトしたら、森田観光のナンシトレン、まあ、ジングルを入れて、まあ、こういった感じで音を入れると、まあ、こうやって番組を盛り上げるみたいな感じで使ったりしてますね。まあ、あとはですね、もう結婚式場とかね、あとはその演劇とかで使う場合はですね、例えばそうですね、クイズ番組のね、出題します。第1問。まあ、こんな感じに使ったりとか。まあ、これもほぼ一緒ですね。これはよく YouTube でね、ヒカキンさんあたりがやってますよね。てってれーですね。これチャイムですね。チャイム。うん、で、これまあ、劇の盾とかでね、シュワーンとかね、剣を切る音なんですけどね。あとは、これ小包みの音ですね。まあ、末広がさんっていう、なんか僕もよくわかんないんですけど、よく使っているような楽器の音ですよね。で、これは太鼓。太鼓の音だし、これはクイズ番組のね、正解と、ブッブーですね。まあ、こういった感じでいろんな音が割り当ててます。で、B のバンクにはですね、ドラムの
音が、割り当てられてます、うん、これタムですね、タムの音、はい、これクラップ、これバストラキックですね、これハイハット、これもハイハットですね、これはスネアですね、ポン、ね、これもキックですね、スネア、あ、スネアじゃ、ハイハットか、うん、で例えばね、こうやってあのドラムの代わりにこうフィンガードラムって言うんですけど、サンプラーを叩いてライブする人もいますね。例えばチル系のミュージシャンで有名なシラップとかね、あの辺のあのミュージシャンがね、ドラムの代わりにこういうサンプラーを叩く人をですね、後ろに配置してライブしたりしてますよね。まあかっこいい、シラップさんのかっこいい動画とか、あの概要欄に貼っておきますので、ぜひ見てください。こういうね、よくこれ何してるんですかっていう人結構いらっしゃるんですけどね、要は多分こうやってね、フィンガー、指でねドラミングをしてるんですよね。こんな感じで、まあこうやってやってるんですよね。まあ、あのこういった感じですね、いろんなあのことができるんですけども、まあ録音ですね、まあ、パッドに割り当てる録音の方法はいくつか方法があるんですが、まあこれ SD カードついているので、 SD カードをまあパソコンから挿して専用ソフトでまあ取り込むこともできるんですけども、一番簡単な方法はここにマイクがあるんですね。マイク見えますか、マイクこれ入ってますかね、画角に。マイクね、マイクから自分の声を吹くこともできるんですね。例えば今回 E の番組に E の Q のパッドにちょっと声を吹き込んでみますね。で、レックボタンを押してね、レックボタンを押して Q の割り当てたい、録音したいパッドを押します。今回 Q ね。はい。で、これで準備ができました。あとはこのマイクボタンを点灯させて、このエクジットっていうかな、エクジットソースっていうかな、これは外部の音をあの取り入れますよっていうマイクなんですよね。これを押さなきゃダメなんですけど、これを押して、で、このこれをレックが点滅しましたよね。あとはこのレックボタンを押せば、この押してこのマイクに声を吹き込めば録音されます。やってみましょう。ヘイヘイヘイ。はい、じゃあやってみましょう。ヘイヘイヘイ。はい、聞こえましたか。ヘイヘイヘイ。ヘイヘイヘイ。はい、ヘイヘイヘイ、聞こえましたね。ヘイヘイヘイ。ただ、これ、押したときに、押したときに、ヘイヘイヘイが欲しいのに、ヘイヘイヘイ。押して少し、こう、立ってから、ヘイヘイヘイ、聞こえますよね。これじゃあね、面白くないんで、やっぱ押した瞬間にバッと出てほしいので、そういう調整も、これはできます。ここに、スタート、エンドレベルっていうのがあって、これは、始まりと、終わりの音を調節するとこのボタンです。まあ、今回は Q のヘイヘイヘイを叩いた瞬間にヘイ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 ショウヘイヘイってやりたいので、まあ、Q を押してヘイヘイヘイ、でこのスタートボタンを押してヘイヘイヘイ、でここのヘイヘイヘイスタートボタンなんでヘイヘイヘイコントロールリッチをヘイヘイグッと押します。でこれを繰り返すんですね。ヘイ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 、うん、だんだん近づいてきたでしょ。ヘイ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 、はい、ヘイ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 、これでいいんですね。ヘイヘイヘイ、これでまあ叩いた瞬間にヘイヘイヘイなる。まあ同じ要領でヘイヘイヘイまでいらないと、ヘイヘイまで欲しい、ヘイヘイでいいんだっていう場合は、逆にこのエンドボタンを、このスタートエンドレベルボタンを押して、ヘイヘイヘイ、これがエンドボタンを調整するつまみなんですけども、これでこうグッとね早くしちゃう、もっと前に終わってほしいと。ヘイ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 ですね。もう少しですね。ヘイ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 、もう少し。ヘイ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 じゃないね。ペイペイおじさんみたいになってますけどね。ヘイヘイ、すみません寒くて。はい。ヘイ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 まで来てますね。ちょっと待ってね。ヘイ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 ヒャーになってますね。はい、面白いですね。ヘイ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 、まあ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 、こんな感じ。少しですね。ヘイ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 ヒャーになってますね。まあこんな感じで、まあ吹き込んだ音の終わり、最初と最後をこう調節できるっていうのが、このスタートエンドレベルボタンですね。まあ元に戻しますね。ヘイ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 、もうちょっと。ヘイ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 
Hey. はい、これで戻りました。Hey. まあこういった録音の方法もあるし、あとはですね、こういった携帯の音源をですね、直接録音できることがあるんですね。まあ例えば僕の音源を使うとですね、はい、これはひづめの女カモリクワスゾなんですけど、名曲なんですよね。めちゃくちゃ名曲なんですけど、これをまあ例えば5のとこに、やりますと、録音しますと、でこれまた5を押して、で今回はマイク必要ないのでマイクを押さないですね。このエクジットソースボタンを押して、この携帯を鳴らす、まあ、これでこのアタッチメントでつなげて、あとはこの再生を押して録音中にね、まあ、まあこんな感じで録音するんですよね。そしたら、はい、録音されましたね。まああとはまた同じ要領で押した瞬間にスタートが来てほしいので、さっきと同じ要領で、調整したいパッドを押して、このスタートエンドボタンで調整する。するとまあうん、できましたね。でまあちょっと面白いことをしたいので、これからあらかじめ料理番組のようにですね、E の1と2に音源を吹き込んでおります。まあ聞いてみましょう。っていうね、ひづめの女の一番いいところですね、サビですね。であとはこういうね、僕の歌いミスター根性師っていう音のイントロをね流します。で、まあ、こんな感じで遊ぶことができる。で例えばこの今日も明日もカモリの、まあ例えばね、少しエフェクトを使うと、これおもろいな。セレブかヒル嘘か知らんけど、まあ、あとはこれディレイですね。もうちょっと長いね。もうちょっと長いの。今日かます。まああとはちょっとこう。フランジャー、ね、これちょっとおしゃれに、ちょっとシルな感じで、ちょっとこんな感じね、ちょっとこうなんかジャミジャミの音をつけて、ちょっとおしゃれな感じにするんですけども、まああとはそうですね、あとはこうかな。でこれもまた例えば、まあ、なんかまあうまくできないですけど、こんな感じがするんですよね、はい。まあ、こんな感じでちょっとなんかサンプラーいろいろ遊べるんですけども、まあ、最後にですね、まあ僕の場合こうおしゃれなサンプルの使い方ができないので、まあ皆さんにせめて僕ができることといえば小松弁のレッスンぐらいなんで、最後に小松弁のレッスンをして、今日の動画を終わりたいと思います。まあもしねこのサンプラーについてもう少し知りたいなって方いらっしゃったらですね、コメントとかにぜひね言ってください。できる範囲で、僕が分かる範囲でですね、おしゃれなことはできませんけども、このサンプラーのことを少し、ご紹介させていただきます。じゃあね、パターンっていうのがあってね、これね、あらかじめちょっとこういうのを作れるんですね。こういうトラックを作れるんですね。まあ、作り方は簡単に説明しますけど、まあ、パターンボタンを押して、で、レックボタンを押して、
録音したいパッド、これはパターンボタンのパッドなんで、さっきとまた別なんですけども、パターントラパターンパターン、うーん、わかんない、パターンの A の2にこれから録音したいと。でここにあとレックを押せば録音できるんですが、まずは小説レングスって書いてあるんですけど、ここで小説を決めるんですね。で小説は1から99小節まであるんですけど、まあ大体今回はまあ2ぐらいでいいんですよね。まあ簡単なトラックループを作るだけなんで。で次はここにクオンタイズっていうのがあって、これは僕が今からあの打ち込みをするんですけども、うまく打ち込み、こう拍にうまく入らないので、これをこう強制的にね、僕が打った打ち込みに対してこう綺麗にこう揃えてくれる機能があって、これがクオンタイズっていうんですね。これ DTM してる人はね、皆さん当たり前のように分かってますけどね、こういう機能があるんですね。でこれをしとけばですね、どんだけ下手くそでもね、綺麗にね、あの収まってくれるんですね。まあ今回 8分ぐらいでやってみましょう。でこれはスタートエンドレベルボタンは、これはねクリックの音ですね。はい、今0にしましたね。これ別にあんま大きくても仕方がないので、まあ15ぐらいでいいですよね。最後はこれ BPM、 これは速さですね、テンポですね、まあ、40テンポからメロコア級の200テンポまで使います。まあそうですね、今回はまあそうですね、128ぐらいにしましょうか。はい、でこれから打ち込みをしましょう。はい、128にならんやん、よしなった。よし、あとはこのレックボタンを押せばレックが始まります。で、レックボタンを押して、これが2小節目、1小節目、ね、こうやってね、いつでももう来いっていう、いつでもカモンっていう今状態なんですけども、でこれをですね今から打ち込みにします。で一応 B の方にさっきトラック、ね、ドラムのトラックが入ってたので、ちょっとドラムのトラックをこれから、打ち込んで簡単な、パターンを作ります。いきますよ。はい、はい、これみんな大好き4つ打ちですね。でここに次はハイハットいきますね。はい、ハイハットありました、綺麗に入ってるでしょ。これクオンタイズ機能のおかげなんですけどもね。で最後にまあちょっとスニアぐらい入れましょうか。はい、できました。これでパターン2の方にトラックができました。はい、こんな感じで。で最後はですね、さっき僕が言った僕ができることは小松弁のレッスンぐらいだということで、その約束を守りたいと思います。 C にはですね、いろんな小松弁が入っております。僕の後に続けて、言ってくださいね。途中難しい小松弁が出てきますけども、めげないでください。じゃあ行きましょう。まず1のパッドからいきましょう。何しとるん、何しとるん、何しとるん、これ何をしてるんですかっていう小松弁ですね。はい、何しとるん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 。はい、わかりましたね。はい、次行きましょう。はよセイマ、はよセイマ、はよセイマ、はよセイマはですね、早くしなさいっていうね。はよセイマ、これね、はよセイマ、はい、はよセイマね。何しとるん、はよセイマ、これまあもう 100% 小松人が使う小松弁ですね。はい、次、嬉し顔して、嬉し顔して、嬉し顔して、これよくありますね。嬉し顔してどこでも言っとんなみたいなね。嬉し顔して、はい、デーゲン、はい、デーゲン、デーゲン、これはね、デーゲン、あ、嬉し顔しての意味、嬉し顔して、嬉し顔しての意味はですね、まあ調子に乗って、まあニコニコな顔してみたいな、よくあるじゃないですか、そういう言葉、よくわかんないですけどね。はい、デーゲン、デーゲン、これどうしたみたいな、どうしたみたいなね、はい、ことですけど、はい、デーゲン、デーゲン、次、ひで目に遭てん、ひで目に遭てん、これは大変な目に遭いましたよ私はみたいな、ひで目に遭てん、わしゃひで目に遭てん、これひで目に遭てんにわしゃがついた、わしゃってのは私はみたいなね、わしゃひで目に遭てん、これもね、もう連なってますよね。もう小松弁ですね。もう。こんなものはや。こんなものはや。これ大げさ、話を大げさにしたいときにね、もう。こんなものはや。話を盛りたいときに使う小松弁ですね。こんなものはや。こんなものはや。みたいなね。うららんてなものはや。うららんてなものはや。これはね、私らみたいな、私らみたいなものはみたいな、ちょっとこう諦めのね。うららんてなものはや。うららんてなものはや。諦めの小松弁ですね。うららんてなものはや。姉さん。姉さん。これよく町内で、町内歩いてたらよく使われますよね。あのちょっとね、割とこうお年寄りの方たちが若い、あの若い、あの
なんていうか、お嫁さんにね、お嫁さんとかにね、姉さん、姉さんでね、キャーなんやってん、キャーなんやってん、キャーなんやってん、これキャーとなんやってんが2つ合体してるんですけど、まあこれキャーっていうのは今日ね、でなんやってんはどうしたみたいな、今日はどうしたみたいな小松弁ね、キャーなんやってん、キャーなんやってん、これもまあね、まああの、まあ英語のなんていうかな、こうあの なんていうのか、こういうのなんかわかんないですけど、まあそれと一緒ですね、キャーなんやってん、一緒に使って全く問題ない小松弁です、はい、キャーなんやってん、キャーなんやってん、えのかれんがいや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 はですね、えのかれんがいや、まあよくね、お年寄りのね夫婦がね、よくあの奥さん、まあおばあちゃんの方がじいちゃんに、ちょっとじいちゃん、なやのなんやら石ちょっとどかしてまって言ったら、じいちゃんが、えのかれんがいや、あんなもん動けんげんて、動けないんですよみたいな、えのかれんがいや、小松弁ですね、これちょっとレベル高いね、えのかれんがいや、あ最後になります、こんなことばっかり言ってる、こんなことばっかり言ってる、こんなことばっかり言ってる、そんなことばっかり言ってるみたいなね、こんなことばっかり言ってる、うららんっていうのはもんな、こんなことばっかり言ってる、これね、はい、こんなことばっかり言ってる、こんなことばっかり言ってる、そんなこと、またそんなこと言うとるみたいなね、こんなことばっかり言ってる、もうなんかね、これもなんか何ていうかな、残念みたいなニュアンスが含まれるんですよね。はい、そういうことで今日はですね、小松弁を使ってですね、最後にね、この小松弁で今日の、ローランドの SP404SX で、最後小松弁で遊びたいと思います。今日はご視聴ありがとうございました。まああの森田観光、いろんな街歩きとか弾き語りとか、こういったサンプラーとか、まあいろんなあの動画配信しているので、皆さんよかったらですね、ぜひ、チャンネル登録、そしてこの動画へのいいね、よろしくお願いします。これからもぜひ応援してますしてください。じゃあですね、最後適当に遊んで終わりたいと思います。今日はありがとうございました。なんしとれん、なんしとれん、なんし、なんし、なんしとれん、デーゲン、デーゲン、なんしとれん、なんしとれん、デーゲン、はよセーブ、デーゲン、ひでめ、なんしとれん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 、はよセーブ、はい、皆さん、どうだったでしょうか。まあ、ちょっと20分ばかりのですね、長い動画になってしまいましたけども、まあ、あの案の定途中ね、もうバタバタな、動画になってしまいましたけど、うん、まあ、サンプラって面白いなって思って、また嬉しいと思います。まあ、これからもですね、まあ、サンプラだけじゃなくですね、また韓国のその音楽に関係する機材とか、結構あるのでですね、またこう時間を見て紹介できたらいいなと思ってます。またあの冒頭にもね、お願いしましたけども、また僕のチャンネル登録、これからもどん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 面白い動画アップしていこうと思いますので、よろしくお願いします。またこれからもよろしくお願いします。皆さん今日はどうもありがとうございましたっていうか、なんですか、SNS、Instagram、Twitter やってますので、こちらの方もぜひチェックしてください。今日はありがとうございました。じゃあまた会いましょう。森田観光でした。バイバイ。わからん、やってみて難しいな。何しとる、何しとる、何しとる、はよセーム、はよセーム、はよセーム、嬉し顔して、ひでめ、ひでめ、わしたし、何しとる、ひでめ。